はい、皆さん、こんにちは、タートルです。痩せるために頑張ってるけど、全く結果が出ない。動画見ながらやっているのに、そう思ってる方も多いんじゃないでしょうか。なぜ痩せたいと思いましたか？気になる部位があるからですよね。気になる部位ができる原因のほとんどは、体の中心となる腹筋、腰、お尻。この3つの筋肉のバランスによって、上体がまっすぐできない。筋肉のバランスが悪くなって脂肪がつくところつかないところ、そういった乱れができてきます。今回はそんな痩せたい方におすすめなかかしを紹介していきます。今回のメニューは立ってバランスを取るだけ。めちゃくちゃ簡単なのに、今言った3点筋肉を使うことができるんで、1種目でめちゃくちゃメリットが大きいメニューになってます。各足1分ずつやるだけです。チャレンジしてみましょう。腹筋と腰のバランスを取るために、前かがみと後ろに反るっていう動きをやっていきます。スタート。これってよくラジオ体操でもねあると思うんですけど、お腹を伸ばされる、腰が伸ばされるっていう動きをやっとかないと、筋肉の両方が硬くなってしまうと使い方にバランスの崩れができるんで、まずはねこれで伸ばした後に1分2セットで終わりです。これだけでも全身温まりますよね。こういう感じでしっかり反って、はい、 OK です。それではかかしに入ります。かかしって片足立ちですよね。これって実はめちゃくちゃ筋肉のバランスがいいように使われてるんです。この状態から後ろに足をピンって伸ばしたら戻ります。バランス崩したら足をついていいです。とにかく続けていきましょう。いきます。スタート。こっから前かがみになったら足をピョンって伸ばす。また抱える。下についてる足はねちょっと曲げてる方がバランスは取りやすいです。でも伸ばしててもいいです。ただ女性は膝曲げとかないと半長膝になっちゃうんで、ちょっと曲げた方がいいです。男性はどっちでもいいです。とにかくこれで全身を使っていきましょう。結構腕もねだるくなると思いますけど、頑張ってみてください。肩背中もしっかりね使えます。結構きついですよねこれ。うやっうやっ OK。ちょっと肩をね回してください。結構これ肩背中がきますよね。よっしゃ、じゃあラストです。反対いきましょう。いきます。スタート。慎重にやっていきましょう。これずっとできるんですよ。結構ね優秀ですよ。もし腕がねだるいよって人はねたまに下ろしてもいいです。できる人はしっかりね広げて、これすごいね全身の代謝がね上がってきますんで、ちょっときついけどもたまにはやってください。うわーきついの、これはマジでこれはきつい。腕がだりやばい、油断したらバランスが崩れる。ケツいって、はい、オッケー。ケツいって、オッケーです。じゃあ仰向けで寝ましょう。ちょっとお尻だけ伸ばしましょう。スマホ持ったまま足を組んで、こっからね
反対の手で膝抱えましょう。いきます、スタート。あとはもう楽にね、お尻をね伸ばしていきましょう。30秒したら反対足にします。膝抱えて、お尻が硬くなるとね腰痛にもなるんで、しっかり伸ばしましょう。それでは反対にしましょう。しっかりお尻伸ばしましょう。オッケー、お疲れ様でした。体のバランスが悪いよっていう方はね、今回の動画を見ながら週に2回を目安に1セットずつやってください。頑張ってやった人はグッドボタンやコメントで教えてください。ご視聴ありがとうございました。